います。愛媛県から来てくれましたみきゃんです。皆さんどうぞ大きな拍手でお迎えください。すごく喜んでます。よろしくお願いします。で今日みきゃん初めてという方どのぐらいいらっしゃいますか？結構いらっしゃいますね。なのでちょっと最初にみきゃんの紹介をさせていただきたいと思います。みきゃんなんですが、愛媛県のイメージアップキャラクターということになってまして、愛媛県の魅力をさまざまな皆さんにご紹介するために活動しております。みきゃんという名前なんですが、愛媛県というとみかんとか柑橘類っていう想像される方多いと思うんですが、そのみかんと、時々クマにも間違われちゃうんですが、犬のキャラクターなので犬の鳴き声のキャンという名前からみきゃんということになっております。それからですね、キャンというのは英語でできるという意味もありますので、何事にも積極的に挑戦してもらいたいという気持ちを込めております。はい、大丈夫かな。はい、それからみきゃん性格なんですが、この通り明るくて好奇心旺盛で、楽天的でくよくよしない前向きな性格です。はい、でみきゃん実はなんですね、ちょっと今日お近づきになっていただけると分かるかと思うんですが、体からみかんの匂いが実はします。でちょっと後でブースの方にも行きますので、近くに来たら嗅いでいただきたいんですが、特にみきゃんチャームポイントが、あとお花なんですけどハート型になってます。愛媛県愛という字がつきますので、それからちなんでハート型のお花になっております。あともう1点なんですが、みきゃん後ろ向けるかな。はい、頑張って。はい、尻尾なんですが、こちらがみかんのお花をイメージした尻尾になっております。柑橘王国の愛媛にふさわしい尻尾になっておりまして、はい、特に尻尾とお花チャームポイントからみかんの甘酸っぱい匂いがしますので、ぜひお近づきの時は確認してみてください。ありがとうございます。でみきゃん普段の活動なんですが、週末を中心に県内外関東なんかでもさまざまイベントに出演しておりますので、ぜひお近くにお越しの際は会いに来ていただければと思います。はい、でみきゃんの紹介全体的にこんな感じなんですが、ちょっと匂いはわからないかもしれませんが、前の方行ってご挨拶してみましょうかね。はい、みきゃんです、よろしくお願いします。ちょっと遠いですね。はい、はい、届かないですね、すいません。また、はい、後ほどブースの方にも行きますので、感じますか？はい、ありがとうございます。ちょっとせっかくなんで、みきゃん匂い感じますか？ありがとうございます。ほのかにみきゃんの香りがします。はい、はい、じゃあみきゃん右の方にも行ってみましょうかね。大丈夫かな。はい、みきゃんです。届きますかね。風向きがあれかもしれませんが、この間に